てるな、期待されてるなっていうのは僕は向いてません。部員で180人いるんで慶応対策ってどうなんですか、最大の範囲仮に明治に勝ってたら、はい、こんにちは、三浦です。いつも三浦ボーイの部屋、ラグビー YouTube を楽しんでいただきありがとうございます。今日はですね、一つご案内でございまして、先日ですね、自分的にはもう大興奮だったんですけれども、東海大大阪仰星から東海大に行ってですね、でその後東芝ブレイブルーパス、まあすみません、トップリーグの時は東芝だったんですけれども、そこで、まあ、キャプテンもやって日本代表のキャップを取ったですね、豊田さんとですね、ふとした時にはちょっと知り合うきっかけがあってですね、で三浦さんの YouTube 見てますという言葉もいただいてですね、もうちょっとそこで話ちょっと盛り上がって、まあ、よかったら一緒に撮影しませんかみたいな話をさせていただきました。まあおかげさまでいろんな方からそのコラボとかそういうお話いただくんですけれども、やっぱりそのいろんなチームをなんかその平等で扱いたいって僕いつも思ってて、ご存知慶応ラグビー出身なんで慶応ラグビーファンではあるんですけれども、なんかそこを一つに特化するのもどうかなっていうのもあってですね、少しでも皆さんにラグビーの魅力を伝えたいと思ってやらさせていただいてんですが、こと去年2021年ですよ、もう本当に大学選手権の優勝あるんじゃねえかと思ってた東海大をですね、春からずっと言ってたんですよね。もう今年の東海大は暑いだろうという話を散々動画で言ったところですね、その豊田さんが聞いててですね、もう三浦さんからも期待されてるの分かってましたと、東海大愛を感じましたということもいただいてですね、もういろんな話をさせていただいたっていうのがあるんですけれども、この狭い事務所に豊田さんにわざわざお越しいただいてですね、本当はもっと1時間ぐらいで終わるかなと思ったんですけど、結局2時間半ぐらい撮影してですね、計4本ぐらい動画を撮らさせていただきました。でその記念すべき第1発目としてですね、本当に素敵な方でしたね、豊田さん、本当にまた会いたいな。僕が大学選手権優勝候補に挙げてたですね、東海大が、まあ、残念ながらベスト4で明治大学に負けたんですけど、その1年を振り返るっていう動画をお届けさせていただきたいなと思います。ということで、ぜひお楽しみください。レッツラグビーは違うか。どうぞ。どうもこんにちは、ミラーです。こんにちは、すいません、いつもと違う感じですが、いいですね。今日はですね、久しぶりに、そうですね、あんまり僕いろんな方と対談しないんですけど、どうしても僕からお願いしてですね、東海大コーチのですね、豊田さんにいろいろお話を聞こうかなということで、はい、今日お時間いただきました。よろしくお願いします。お願いします。まあね、意外な形だと思いますが、これもちょっとお土産でいただいたんで、はい、早速着ようかなと いいですね、いう感じですが、今日よろしくお願いします。お願いします。まあ、豊田さん、簡単な、まあ、ご存知の方多いと思うんですけど、はい、簡単な自己紹介をしていただけたらなと、はい。元、東芝でラグビーをして、はい、引退後は今東海大学で、はい、フォワードのコーチをやっています。はい、はい、豊田と申しま します。東芝さん行く前に東海大の、はい、で東海大大阪仰星ですよね。もうラグビーはもうじゃあ小さい頃からずっと、いや中学校からなんですよ。なるほどなるほど、はい、意外とこう京都とか大阪って中学校に部活動で、はい、ラグビー部があるんで、で出身は京都です。京都と、はい、いうことで、でまあちょっと共通の知人でを介して知り合ったっていうのはあるんですけれども、もうお会いした瞬間に豊田さんから、あ、皆さん YouTube 見てますと言われた時にちょっとこっぱずかしかったんですけど今日のテーマはですね、すみません、2021年度のまあ、大学ラグビーっていうか、もう散々ベスト15から何からやってるんですけど、やっぱ僕が春先からずっと今年の東海はちげえと、優勝しなきゃまたしばらくできないぐらいちょっと YouTube で偉そうに言ってたのを、うん、豊田さん実は聞いてて、はい、ずっと見てましたね。ずっと今年応援されてるな、期待されてるなっていうのはで、それが実はプレッシャーだったんじゃないかって話もあるんですけど豊田さんに聞いた時に、いや三浦さんがもう春からうちを押してたんでっていうのを聞いて、あ、
見ていただいてんだっていう感じだったんですけど、でその時に話盛り上がって、はい、豊田さん自身っていうか東海大ラグビー部自体もそういう気持ちでしたよね。いやそうでしたね、はい、もうメンバーもそうそうたるメンバーがもう揃ってたんで、はい、もう今年勝たないと思ういつ勝つんだぐらいの、それこそやっぱリーチマイケルがいた時、はい、と同じように相当周りから期待されましたね、はい、ああもうだから OB 関係者とかは相当期待したんでしょうね。そうですね、うん、あで、すごいメンツがいるなっていうのと、本当まとまってるなって感じがしたんですけど、僕ちょっとだけ春の試合1個だけ YouTube でも言っちゃったんですけど、はい、明治との試合で最後逆転負けしましたよね。で僕その時 YouTube でガンガン言っちゃったんですよ、はい、これおいちょっとこれで東海頼むぞと、はい、こういうところが秋につながるぞなんて言ってたらですね、はい、まあちょっとまあ、まあデジャブっていう言い方はあれなんですけど、うん、まあちょっと唯一春気になったのは僕そんな感じだったんですけど、去年はあれ例 の, あの感染病とかは特にあれでしたか、はい、そうですね特になく、はい、うん、まあもちろん対策は相当されてると思うんですけど、まあ、特にあの部活動停止とかもなく活動です。ちょっとそうですね、まあ、こう東海大自体が、まあ、他のあれもあったりとかで、はい、少しこう2週間止まったりとかはありましたけど、あなる、まあ、ただ、まあ、その他の例えばいろんな大学だと1ヶ月間停止とか、うん、とかいう、はいはいはい、そういうのはなく一応シーズン過ごせたってことですね。そうですね、で止まった時もやっぱりその去年、はい、本当にこう選手権前に泊まったっていう経験もあったんで、はい、泊まってる期間に何をしなきゃいいかっていうのも、はい、まあ、経験としてあったんで、はい、やっぱりそういうオンラインを活用したトレーニングも、うん、結構ガッツリやってましたね。オンラインを活用したトレーニングってよく聞くんですけど、はい、僕ら全くイメージできないんですけど、はい、そうですね、そオンラインの、はい、トレーニング、そうですか、一人だとなかなかできないのをっみんなでやるとオンラインで繋がると、そうです、そうなんですね。メニューもやっぱリーダーがちゃんとタイムマネジメントしながらやったりとかするのも、やっぱりこうラグビーってね、本当チームスポーツなんで、はい、そういうところもこうみんなでやるっていうのは大事でしたね。うわー、そうなんだ。で、どうでしたか、春から夏にかけてはどんな感じでしたか、手応えは。先ほど本宮さんがおっしゃったように、はい、あの明治戦、春の、はい、明治戦がすごいターニングポイントで、はい、それまでは本当にもう春3月から本当に積み上げてきたんですよね、はい、積み上げてきて自分たちのラグビーっていうのを確立してきたところで、はい、明治戦だったんですよ、はい、アントニーの東海がやったことって、はい、自分たちが積み上げてきたことを放棄したんですよね。あ例えば、はい、細かいところでいくとキックカウンターも、はい、ハーフウェイラインに持ってこれるんだったらランニングしようねっていうルールだったんですよね。なるほどなるほど。でそれをそんなルールがないハイパントを蹴ったんですよ、持ってこれるのに。それで本当試合が終わった後、多分それ敵が明治だったっていうプレッシャーとかも、明治相手に、はい、アタックが仕掛けれないと思いましたと。ああもうそう思ってる時点で勝てないよねと。あなるほど、うん、もう相手のことをもう気にしてる時点で、うん、もう勝てるものも勝てないし、だから逆転負けしたんだよっていう、うん、あでその後はまあちょっとかなり反省会とかもありますよね、うん、きっと。あでまあちょっとすみません勝手な想像ですけど、あんまり口数が多くなさそうなキャプテンが、はい、そうですねまとめて、ジョーンズがまとめて、はい、本当彼も本当にこう2月ぐらいに僕も本当に彼にキャプテンをしてほしくて、誰よりも体を張る子なんで、はいはい、もうやばいですよね、いや本当にすごいプレーだと思います。そうですね、もう本当に個人に電話して、はい、もうキャプテンやるって、まあ、監督に言えよって言いながら言ってたんですけどいや僕は向いてませんマジで言いそうですね、マジすいません、もう全然イメージなんですけど、はい、すっげえ言いそうですね。そうです、多分カテゴリーでも やったことなくて、はい、で、もう本当に木村さんも本当に説得して、あなのでもう最初にやっぱやろうと思ったのは、まあ、あの子にこうキャプテンを本当に1年、はい、たった1年でこういいキャプテンをあの子自身が考えるんじゃなくて、うん、それもサポートしてあげようっていうのはすごい思いましたね。あで、結構そのリーダー格でいうと誰でしたか、うん、前田選手もフォワードリーダーでしたっけ。そうですね、はい、前田選手とかバックスはあのウイングの林くんとか、はい、あ林
リーダーに入ってなかったですけど、やっぱりあの丸山倫太郎とかは、はい、もう本当にこうリーダーでやってましたね。格ですからね。まあでも話しておくんですけど、丸山選手はちょっと怪我シーズン泣きましたね。泣きましたね。まあこればっかしはしょうがないと思うんですけど、まあファンも一番、まあ一番って言い方あれだけど、まあ見たい選手とクラスなんで、あれでしたけど、で、まあ夏合宿とかで、秋に向けてやろうって、はい、まあここら辺の時はその明治のあれの後から、まあ徐々にまた、そうですね。なんか気にしたこと、特になんか意識したことあります？そうですね、合宿はあの、まあ、いろいろあのコロナの関係で中止になったりとかして、はいはい、でもやっぱり本当に自分たちにどれだけフォーカスを当てて、はいはい、あのやっぱりこう名戦の反省を生かして、はい、もうどういう相手でも自分たちのラグビーをやるんだよっていうのはもうスイッチは本当に入りましたね。なるほどなるほど。まあでもそれ、すみません、僕はあの時だからもう東海大丈夫かとか言ってたのが、はい、逆にあの東海さんからしてみたら、あの負けがいい刺激になったってことですね。うんうん、そうですね。いやだって最後の最後、あれでも明治マジ気合入ってましたもんね。入ってましたね。なんか明治もこう明治タイム明治タイムっていう掛け声をやるんですけど、はい、本当その通りで、本当に会場全部が飲み込まれるぐらい、いやすごかった。なんかあれ別に J スポーツで解説もない感じのカメラ回してるだけなんですけど、はい、もう異常な臨場感ありましたからね、残り。いやそこがやっぱターニングポイントだったと。うそうですね。でいざシーズン始まった、わかんないですけど、まあこれいろいろお聞きしたいことあるんですけど、はい、やっぱり東海大って僕のイメージやっぱすげえ熾烈なレギュラー争いっていうか、選手もすごい人数いるんで、そういうイメージあるんですけど、ごめんなさい、これ毎年違うと思うんですけど、大体その15人とかって固まるのってどのくらいなんですか？そうですね、でも大体夏ぐらいですね。夏合宿、春は、はい、あのやっぱりその競技実習とかで4年生がいなくなったりは、はい、本当に毎年あるんで、はい、大体夏合宿ぐらいから固めてきてっていう形ですかね。あ、すみません、何チームまであるんでしたっけ？部員が180人いるんで10チームはありますね。上のグレードに3列、はい、真ん中3列、下4列とか。あ、なるほど。じゃあ大きくグレードは3つに分ける。3つですね、はい。すげえなー、すげえレギュラー争い大変だなー。で、まあ、まあ慶応を振り返ってみても、やっぱ夏合宿で、まあ、慶応の場合ってご存知、山中湖、はいはいはい、で30人だけその後菅平行けるんですよ。あ、そうなんですか。全員行くわけじゃない。で菅平は、今は分かんないですけど、本当試合だけしに行くんですよ、うん、だからこのまず30人で選ばれるかっていうところが大事だっていうのと、あとはそうですね、オーストラリア遠征とかもあった時には、はい、やっぱこの遠征メンバーに選ばれるかとかいうのが一つのあれなんで、あ、やっぱり東海さんも夏ぐらいです。まあどこの学校もそうだろうな。春は固まらないですね。ないですね、なかなかね。で、シーズンが始まってどうしたの、リーグ戦は？そうですね。まあやっぱりもうリーグ戦もほんとステップアップしようっていうのをすごく心がけて、はいはい、もう1試合1試合も。ダイオスって試合数が少ないんで、はい、1試合も無駄にできないんですよね。うん、そうですね。相手がどこであれ、本当にそこで得た反省とか得たものって、はい、本当にもうそれを使っていかないと。もう今もうリーグワン見てると思うんですけど、もう大学ラグビーファン多いんで、うん、せめてホームアンダーウェイにしてくんねえかなみたいな、ね、もっと見てえよっていう感じはあるんですけど、あっという間に終わりますからね。あっという間に終わります、本当に。いやまあそれはちょっとまあね、僕らが話すことじゃないと思うんですけど、でもう相変わらずのリーグ戦で無双状態でしたが、まあ一つ、まあすみません、ちょっとここはあの僕的にはおいおいって突っ込んだんですけど、はいはい、やっぱ日大戦ですよね。そうですね、あれも良かったですね。まあ最終的にはよく引き分けに持ってったなっていう。そうです、負けなくてよかったなっていう。そうですよね、本当に。あれ、あの後はどんな感じでしたか？いや、もちろん日大さんがすごいいいラグビーをしたのはもちろんあったんですけど、あの試合を本当振り返って、はい、もうウォーミングアップの時点から、はい、まあ、そのキャプテン・ジョーンズも含めてチーム全体として、はい、勝つためには我慢しなきゃいけないんだよって言い続けてたんですよ、ね。はい、で試合も、まあ、東海がこう優勢にというか点数を重ねた時も、はい、我慢だ我慢だなんですよ。みんなもう下向いて、
にかく我慢して我慢して我慢したら結果が得れるみたいな、うんうん、僕もウォーターで話を聞いてるんですけど、はい、もう何も楽しくなさそうなんですよね。あ、でも日大パッて見るともう、うわーイケイケでしたね。イケイケでした、イケイケでした。なんか嫌な雰囲気だなって思ったのがもうあの1日で、はい、うーん、いやあれはね、大学ラグビーファンの、まあ、驚く、まあ、西谷さんは本当に素晴らしいラグビーだったあれなんですけど、あの去年の大学ラグビーを振り返ったびっくりするトップ3の一つですよね。はい、そうですね。東海大が全勝優勝しなかった日大さんと引き分けたっていうのは、これ大学ラグビーファンのちょっと驚くニュースのトップ3に入ってくるかなって感じがしますね。あともう本当に木村さんあの筆頭に本当にもう楽しむこと、はい、自分たちがそうやってこう普段きつい練習をして、はい、試合ってやっぱりその発表する場なんで、はい、そこで我慢じゃなくてそこで楽しんでやらないと80分間我慢してるチームって絶対勝てないんで、うん、僕楽しんだことねどういう感覚なんだろうな。たまいやでもね、強いチームとかあとスタメン張ってる人たちって楽しそうだから、はい、ああそっか、でもジュニアとかは楽しかったか。そうですね、なるほどね。ちょっと悲壮感が日大戦の時は漂ってたと。ありましたね。多分こんなはずじゃなかったって感じなんでしょうね。ありますね。選手たちでも日大さんが強いっていうのもやっぱり、はい、もう認識もしてたんで、はい、まあ、それもあったので多分その我慢で走った強いチームに対しては我慢し続けないと結果が得れないっていうマインドになっちゃったんですよね。なのでこう自分たちがやってきたことを日大さんにぶつけてやろうっていう感覚じゃなかったですね。あ、どうなんだろう。ちょっと言い方変えるとあれなのかな、ちょっとあれなんですかね、なんか全くドンと構えすぎたんですかね。いや、どうなんだろう、難しいですね。そうですね。いやで、まあ、なんですが、まあ、圧倒的な得失点差で、まあ、優勝したと、はい、で相変わらずリーグ戦ベスト15もほとんど東海大じゃねえかと、うん、いうところで、まあ、リーグ戦終えて、でいざ大学選手権だと、うん、言った時の、リーグ表を見て、はい、勝ち、これは当然あれ免除じゃないですか、はい、で近大と慶応の勝者だぞって言った時には、うん、すみません、あの話せる範囲でいいんですけど、はい、どんな感じなんですか。いや、まあ、どっちが来ても、はい、あのまあ、その昨年その僕たち帝京にそれこそ負けた、はい、そこで負けたんですよね、はい、やっぱあの期間が相手の初戦の難しさっていうのを本当身に染みてしてたんで、はい、もうそれ結構僕にも僕なんか分かんないですけど、質問くるのは、うん、空いた方がいいのか、それとも疲労も、はい、一応あるじゃないですか、はいはいはい、空いても一周ですね、はい、空いてもあんな東海だって1ヶ月ですよ、ね、1ヶ月空いたんであれはもう、まあ、直前合宿とか、うわそうだよな、リーグワンのチームに出稽古がありましたけど、ね、やっぱり試合はねまた違うんで、しかも大学選手権でも一発勝負のあれですからね、で慶応さんはもう1試合タフなゲーム戦ってるじゃないですか、はいはい、あれは緊張感ありましたね。いやあれですか、正直どっちが来るか分かんなかったですか。分かんなかったですね。ああやっぱそうでしたよね。下馬評もね、あの、うん、近大さんをしている人もいれば、結構対抗戦のやっぱり慶応さんをしてしまったんで、なるほど。で、まあ、慶応がトライ数では負けたんだけど、はい、試合巧者で勝ったみたいなところだったと思うんですが、うんうん、で、押し慶応だぞと言った時に、まあ、逆に話の範囲でお聞きしたいんですけど、はい、慶応対策ってどうなんですか。いや、もうあそこまで行った時に、はい、やっぱりさっきの本当にあの春の失敗が本当に命かかってたんで、はい、本当にとにかく自分たちにフォーカスを当てましたね、うん、なるほど、敵がどうのこうのっていうよりもまずは、うん、あなるほど。もう前半 の, あの東海のファーストトラインも、はい、本当に何十フェーズ重ねたトライも本当に自分たちにフォーカスを当てた。だからこそこう前半ピールプレーでトライされたり、キックでっていうのもコインゴールでもこう慌てず、ああいうのはもうしょうがないよね。まあそうですよね。
僕もなんか最近ちょこっとだけもうこの年になってやっと分かんなって感じだと思うんですけど、あの山田響樹くんのスーパーキャッチとかすごかったですね本当に。ただなんか応援してる方からするともちろん響樹くんもすごいし、ハード守るもすごいんだけど、なんか崩してねえなと思ったんですよね。ああだからもう個人技だったなみたいな。で案の定後半あそこまで行って全然取れねえっていう。いやでもすみません、あの KO サイドから言うんじゃないですけど、めちゃめちゃディフェンス集中しましたね。集中しましたね。この1ヶ月そうディフェンスにかける時間が8割ぐらいディフェンスにかけてたんで、そうなんですね。もう特にその前にどう出るかっていうのをひたすらやってましたね。いや本当にだって下手したら40分間中32分ぐらいずっと、ずっと攻められてる自陣ですよね。ずっと自陣でしたね。ずっと。であれか風下だったのか、だからキックで全然挽回できずですよね。なるほど。こっちはもうドキドキでしたけどね。ああいう試合は1本でも取られるとそうですね、もうガラッて変わるんで、いやーまあしびれた試合でしたね。本当にでまあでもそこで勝って、まあまあね、その先のことは多分考えてらっしゃらないと思うんですけど、反対では、まあ、早稲田と明治がすごい試合しましたね、あれもね、でその勝者、あれスケジュール的に言うと同じ日でしたっけ？同じ日ですかね。あ、もう忘れちゃったな。そうだ、でもベスト8だから全部同じ試合だ、4試合だから。そうですね、時間があれだと思うんですけど、はい、である程度その慶応に勝っては疲れたってことになって、はい、次頑張るぞってなって、で明治だと、はいはいはい、どんな感じ、春やられたぞと。あ、もう燃えてましたね。もうなるほど。今年の4年生って、はい、あの明治に2回負けてるんですよね。大学選手権で1年生2年生で明治さん2回負けての今回3回目だったんで、本当明治に1回も勝ってないんじゃないですかね、あ、この子たちって。なのでもうみんな燃えてましたね。来たかと来たかと来たかと。あとはもう選手権の組み合わせ的にも本当に東海はね、対抗戦にくじを舐めてたんで、そうですね、慶応さん、明治さん、最後定、ね、定量さんで、もう道はねもう見えたなっていう話はしたんですけどね。本当でまず最初慶応を倒してて、次で、もうまあもちろん向こうの結果わかんないけど、多分帝京だろうと、道が見えてて、もうね、多分もうリーチマイケル以下過去散々くじを出た選手たちが、お前今年はいけんだろうと言ったところ、明治でしたね。強かった、一言強かったですね。まあですね、ちょっと細かい話はあれなんですけど、かなり思ってたよりもスクラムが劣勢でしたね。そうですね、最大の範囲じゃないかもしれないですけど、やっぱりスクラムで優勢を保てなかったっていうのはやっぱ大きくて、はい、そうですよね。リーグ戦の全試合と、はい、まあ、慶応さんの試合含めて、はい、スクラムで常にこう、はい、優位に立ってて、ね、あれはでも終わった後反省しましたね、コーチ陣は。あ、やっぱりその、ま、劣勢になる、はい、劣勢になるプランをちゃんと持っとけばよかったなっていうのは、なるほどなるほど、もう必ずあそこで姉さんを 上回れるって思ってたんで、なるほど、もうもう結構もうスクラムはいけるだろうと、他はあれかもしれないけど、もう前提条件としてスクラムはいけると思ってた。そうなんですよ。そこでエリアも取れるし、はい、そういうプランを本当に作ってたんですけど、もうなのでこう、ね、東海がたとえミスしても、はい、チャンスだとスクラムで、はい、それぐらいのこう、はい、勢いはあったんですけど、多分前半はペナルティが2つぐらい続いたのも、はい、まあ、でもよく、まあ、それほどパニックにならずに、ね、ね、選手たちは修正したなとは思いますけど、はい、で後半の最初にポンポンポンって言いましたからね。そうですね、いやいや来たなという感じはしましたが、ただちょっとだけ僕あれだったのが、明治があんま動揺しなかったですね。そうですね、それはあのピッチの上でも思ってましたね、うん、あ、そうですか、はい、なんかごめんなさい、画面越しなんですけど、もっと明治慌てるのかなと思ったんですけど、うんうんうん、なんか想定内じゃないけど、そうですね、ある程度こういうシーンもっていう風な感じがあって、あれとか思ったら、まあ、じわりじわりって感じでしたね。そうですね、あそこも後半ペナルティーゴールで同点にしてきたじゃないですか、はい、あそこは結構、あ、余裕があるんだなって思いましたね。なるほどなるほど、
そこを急いで逆転狙わずに、うんうん、やっぱ大事ですね、安藤さんって大事で、あれでゲームが一貫落ち着きましたよね。落ち着きました、ね、東海のあのイケイケムードの20分があれで、そうかもしれないですね、ピタッて終わっちゃったんですよね。そこだったかもしれないですね、うん、あー、で、まぁ、あ、ちょっと悔しい感じでしたね、うん、そうですね、まあ選手たちが多分一番悔しいと思うんですが、うん、あ、まあ豊田さん的に、まあその最後、その最終的には大学選手権ベスト4の準決勝で、はい、まあ、ちょっとあの終わっちゃったんですけど、どんな感じでした？いや、もう終わった時は本当にもうあっという間の80分で、あの普段ウォーターをしながら、はい、こうちらちらこう時計を見ながらなんですけど、はい、もう前半とかもパッて見るともう30分ですか、後半ももうこの時間っていうのはそれだけもうあっという間に終わっちゃいましたね。いや、まあ、すみません、見てる方もちょっとあっという間でしたけど。あ、そうですね、いや、面白いって言っちゃいけないけど、面白い試合でしたね。で、あの、ちょっとあんま言えないんでありますけど、はい、その豊田さんが唯一ゲームプランで、はい、あのここだけちょっとあれだったっていうのを僕あれ気になって見返したんですよ。はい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 、あれかと。確かに流れ変わりましたね。さっきの3点もね。あ、そうですよね。そうですね、やっぱそこはね、でもあれ見て思ったのは、本当に1プレーでこんなにって恐ろしいな、ラグビーってって思いました。そうですね、あの、その話を伺う前までは見返すことなかったんですけど、はいはいはい、あれ、豊田さんが言ってたのって何だっけと思って見たら、これかみたいな。いやー、すごい、すみません、また僕も勉強させていただきましたが、いやいや、全然全然。で、ここからは実はその僕の一緒にラグビー楽しんでる YouTube メンバーから一つお聞きしたいって言ってるんですけど、はい、まあ話せる範囲でなんですけど、はい、仮に明治に勝ってたら、はい、まあ、提供がこうやって上がってきたら、うん、どんな感じのプランとかどういう感じだったのかなっていう。そうですね、まあ、本当あの、ね、細木君を筆頭に、はい、あの強いフォワードに、はい、やっぱり鍛え上げていた東海のあの子たちがどれだけやれるか、はい、まあ、ラグビーは似てるんですよね、はい、やっぱりスクラムが強くて、はい、ディフェンス前上がってきてっていうのは、はい、ラグビー自体は本当に似てるんで、はい、もう本当にこう質の戦いですよね。どっちがその質を高めれるかっていう戦いで、いや、でも明治帝京の決勝を見てる分には帝京強かったなって本当に強かったですね。あれは東海行っても強かったですね。帝京に勝てるのかなって思いましたね。ちょっと申し訳ないんですけど、細木君がちょっともうモンスターすぎて、あの京産大とかもっと分かりやすくて、そうですね、あれ細木君もっと怪我ひどくてリザーブに入ってなかったら京産大いけたぞっていう感じ、うん、そう思うぐらいの感じでしたよね。細木君もすごかったですね。決勝もすごかったなと考えると、またねリーチマイケルの話出しますけど、はい、あの9連覇時代ね、一番近かった東海がなかなか勝てなかった、また帝京が ね、 ですね、いや1点差ですよ。そうですね、最初のね初優勝がね、はい、いやー、いろんな人に言われますよ、あの時優勝した帝京と、はい、東海とここまでこの10年で差が出るかと。いや、もう豊田さんの立場だとあれだけど、そういうラグビーファンは言うだろうな。いや、本当ですね。あの1点が逆だったらね、もしかしたら、そうですもんね、全然違うね。で、あのいくつか いろんなテーマ、あの質問もたくさん来てるんでやろうと思ってるんですけど、はい、ちょこの動画で最後にお聞きしたいのが、まあ、あのあれですね、やっぱりまあ、今年かけてたかもしれないですけど、うん、でもやっぱり来年も、はい、あ、てかすみません、あれか、2022年も、はい、東海大ファン、あ、多い、僕の YouTube の、はい、あの東海大ファン多いですからね。あ、もうありがたいですね。だけどね、やっぱ対抗戦の方が多いから、はいはい、まあ、なんかあんまりあのコメントもしづらいみたいで、いいよしてよみたいな感じなんですけど、あの来年に向けての、あの、だ今シーズンに向けてのまあ、意気込みっていうかはちょっとみんな聞きたいと思うんですが。そうですね、まあ、本当3年生以下は、まあ、本当4年生も逸材だらけで、まあ、これから発表されると思いますけどね、リーグ1にも相当な数が行く中で、もう今でもね、ワクワクしますよね、はい、相当もう危機感はね、相当3年生以下強いんで、はいはい、この4年生がいても勝てなかった。ああ、
ってことがやっぱりこう選手自身も考えて、まあ、我々コーチも考えますけど、うん、まあ、そこでどれだけやっぱりその自主性主体性を持って年間通して取り組めるかっていうのがもう本当に大事になってきますね。だからですよね、本当にかけてた分、うん、やっぱりその、ね、偉大な先輩たちがごそっと抜けるっていうことに対しての3年生以下の意識は相当高いでしょうね。そうですね、同じことをしても勝てないですし、なるほど。でももうシーズンは、まあ、ちょっとオフ、今はオフだけど、はい、まあ、すぐ始まりますよね。始まりますね。はい、もう今年、もうちょっとまた春からずっと追っかけないで、はい、いや、お願いします。いやで、あのリーグ戦の話とかいろんな細かい話また動画にしたいんですけど、ここはちょっと1年間、はい、あの振り返りね、僕の母校の慶応とも戦ってますから、そうですね、一回お聞きしたいなというところなので、はい、お付き合いいただきありがとうございます。ちょっと引き続きまたいろんなテーマでお話しさせてください。はい、この動画は以上になります。お疲れ様でした。ありがとうございました。